ヒデさんのどこです、皆様こちらをご存知でしょうか。まず私散々やってきたんで、僕の動画に長く付き合ってる方はご存知かもしれません。これは牧田純正じゃないんですけれども、まあ、よくある社外品のメーカーさんが、まあ、海外で牧田のバッテリーがさせるぜって出しているバッテリーホルダーなんですよね。こんな感じで 14.4V、18V、まあ、どっちでもさせますよっていう4連のホルダーになってます。だこれを、まあ、壁面だったり、まあ、あの棚のねこの天板っていうんですか、天下っていうんですかねに、こうビス止めしてもらってホルダーとして使ってちょうだいっていうんで、これむちゃくちゃ売れてます。現状もオンラインストアに並んでますんで、ぜひともお願いいたしますと言いたいところなんですけれども、ここ最近のですね、この円安のご時世もあって、価格が爆上がりいたしました。ちょっともう上がった後のお知らせで申し訳ないですけども、値段上がったんです。今現在4000、このプラスチックが4000円ってマジヤバくないですかすいません、とにかくもううちもねほぼ横流しでやってるんで、4000円ほど高いです。はい、じゃあこれ一回置いときましょう。で、これのこっちこんなのもやってたんですよ。バッテリーホルダー1個用ってことで、ちょっと黒くて見えづらいかな、はい、すいません。これがですね、同じく 14.4V だろうが 18V の電池だろうがカチャッとはめられる1個用のホルダーですっていうことで、これもですね、もともと穴は開いてないんですが、なんかここにビス打ってねみたいなこうプラスチック成形されてますんで、ここめがけてビス3箇所止めてもらうと壁にベーンって、固定できるんで、まあ、これでこうやってはい使ってねとかっていうバッテリーホルダーになります。これがですね、ここ最近もうぶっちゃけます仕入れてないので、これ円安になる前に仕入れてるやつなんですよ。なので今うちのオンラインストアに並んでるのはその価格が上がる前ってことで、550円のものがお店には残ってるんですけれども、まあ、これ売り切れましたらうち次の仕入れかけないといけないですよね。おそらく800円超えるかなっていうところを予想してます。まあまあ、はい、まあいいですわ。でこういう、まあ、1個よっていうのがありますなんですけど、今日やりたいのはこっちです。はい、ボルテックスバッテリーホルダーってことで、ボルテックスの、製品っていうのはうち何度か紹介したことがあるんですけれども、もうボルテックスって名前出したらわかりますかね。まあ、関西の方にある林さんという会社がやってるブランドの名前になります。こちら正式名称はですね、ボルテックスバッテリーホルダー、3-in-1 でいいのかなってことで、3って話なんですけれども、これなんと今まではこっちの僕が今まで輸入してたやつ、14.4 と18しかさせなかったんですけれども、今回、ボルテックス頑張りました。40V も、させるようなこの溝の加工にしてきたんで、ちょっと刺してみましょうか。はい、はい、14OK、18、はい、OK で40はですね、ちょいきつなんですけど、まあバチッと入ります。まあ、仕組みはですね非常に簡単ですね。はい、お分かりいただけますかね。ここのこのバネみたいなこの成形でうまいこと挟んでるのと、まあ、この辺にうまくパチンって入ってて、まあ、うまく固定できてるっていう感じになります。でこちらの製品も同じく、元々の穴は開いてないんですけれども、まあ、ここにビス打ってくれみたいなマークついてるんで、まあ、そこめがけてビスで、まあ、壁なりに固定していただければバッテリーホルダーとして使えるぜっていう製品になります。でこちらはですね、まあ、非常に安価ということもあって、まあ、3個セット今もここで見せてたんですけれども、3個セットで1袋この1パック販売になって、カラー展開がブラック、ブルー、レッドってことで、まあ、好きなカラーを選んでください。そして、なんとですね、この製品なんとこの開発者っていうのかな、まあ、この、まあ、これもど、まあ、多分輸入してるんでしょうけどね、これを仕入れてきた担当者が私の動画を見てこれはいけるということで、急ピッチで、作ったということだとか、そうじゃないだとか、とかっていう話を聞かされました。ねえ、もし、本当に、私の動画スタートでこれをね、開発したんだか仕入れたって言うんだったら、正直ね、もう一工夫欲しかった、本当に言って欲しかったんだな。今まで、このうちの方で輸入してた、14と18対応のこのバッテリーホルダーっていうのは、バッテリーを挿した時に、
ここにですね、若干の隙間があるんですよ。ここにベルトを通せたんですよね。だから腰ベルトにこう通すことで、いや腰のバッテリーホルダーとして使えたんですよ。まあちょっとね、ベルト幅によっては多少加工が必要なんですけども、それがですね、こっちのボルテックスのやつはなんかね、ベルトっぽい穴はここに開いてはいるんですけれども、ここ無理なんですよ、隙間がなくて通せないの。ここがちょっと惜しかったかなっていう感じ。はい、まあとは言ってもですね、まあ大体ほとんどの方が、まあ、この製品を壁に、ビスで打ち付けておいて、まあホルダーとして使うっていうパターンが多いと思うんで、まあまあまあ、あの非常に売れる商品が出てきたなという感じ。ちょっと試してみますか。まあ特にね、このビスの長さ使えとかっていう指定はないんで、とりあえず、まあ、コーススレッドが良かったんだけど、石膏ボードビスの25で止めてみましょうか。1、2、3箇所、ここ止めていきます。マキタのバッテリー、ね、マキタ用のバッテリーホルダーなんだから、マキタのインパクト使えよとかっていうツッコミは、なしでお願いいたします。はい、というわけで、まあ、ど素人でも簡単につけられるという感じですね。なんかパキッと割れるような感じもなかったかな。まあ皆さん加減して、プラスチックなんでね、割れないようにつけてみてください。はい、じゃあつけましたって言ったら、まあこれがね、壁面であろうが棚の上板だろうが、まあどこだっていいんですけれども、うん、外れることはないですね。 14.4V もうん、絶対大丈夫。逆さにしたって落ちることはないという形になってますね。ちゃんとこのロックの保持が効いてます。はい、というわけでいかがだったでしょうか。絶対売れるやつが発売いたしました。はい、でですね、絶対に来るコメントを、先に動画で片付けておきましょう。廃校起用はないんですか。絶対この質問が来るんですけれども、ありません。これはですね、もうちょっと裏事情を話してしまうと、このボルテックスというブランドをやってらっしゃる林さんがですね、マキタさんの代理店なんですよ。で、廃校機さんを仕入れてないっていうか、廃校機さんの、講座を持ってない、問屋さんなんですね。まあ、そんなこともあって、現状廃校機をやるつもりはないと。まずはこのマキタ用っていうのを販売して、まあ皆様にどれぐらい浸透するのかなっていうのを見て、で、まあ僕の動画を見て、まあ、輸入かけたんだか生産したとかっていう話をしてましたんで、まあおそらくこの動画もこの開発の方が見るんじゃないかと思うんですよね。で、これで、よし、じゃあ皆さん、廃校機用を作れというコメントをちょっと100件ぐらい集めますか。はい。そしたらですね、このボルテックスの開発の偉い方がですね、やべえ、作んなくちゃ、仕入れなくちゃとかっていう動きになるかもしれませんので、まぁ、ちょっとそういったね、熱いコメントで埋めてみてもいいんじゃないでしょうか。はい。というわけで、大丈夫かな。はい。ボルテックスバッテリーホルダーの 3-in-1 の青と赤と黒とご紹介させていただきました。以上、秀さんの動画でした。お付き合い、ありがとうございました。ご視聴ありがとうございました。もしよろしければチャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。